やっほー、こんにちは、ニョシアです。今回の動画は髪の毛、今から美容院に行くんですけど、髪の毛を切るビフォーアフターを撮ろうかなと思います。今は髪の毛こんな感じで結構伸びてきて、去年の3月に、去年ちゃうわ、今年の3月にピンクに染めた時ブリーチをして入れたので、結構髪の毛傷んでてちょっとやばい状態なので、これをちょっと思い切って短くしようかなと思ってます。今ビフォーこんな感じです。ちょっともう今から美容院に行っちゃうので、髪の毛を特に巻かず前髪だけちょっとやって三つ編みをしていこうかなと思います。では、はい、ということで髪の毛を切りました。こんな感じ、どうでしょうか。結構暗めにしてバッサリいっちゃいましたで、これからちょっと家族にこの頭を見せて、どういう反応があるか見てみようかなと思います。ではレッツゴー、いくで、3、2、1。うん、違いわかる？前切った？え？あ、いや、ここも切った。ほら、私も今日行ってきたし、わかる。おお。おお。確かにそう言われてみれば根元染まってんね。そう言われてみれば。いい感じ？いい感じ。ほんで色染めた、うん、黒くした、元に戻した。見て、じゃあこの子こないして、うん、こないして入ってきたからな、気付く言って、お互いあまり気付いてないの、おばあちゃんの今日頭いっぱいしてるのにな、おばあちゃんのことを気付いてくれてなあ、白がなくなってるよな、気付かない、ピンクになってた、なあ、ピンクになってるよな、ピンクってピンクっていうか紫っぽい色に、どう思う？うん、やってみない、反応薄いね。反応薄いな。結構茶髪から黒になったし、ロングからショートになったから、いや前も反応期待してたのに、だから思いっきりショートにしたらよかったのな。それは勇気がないな。なパッと変わるのにな、あれってそこら辺ぐらいやったらそんなに印象、あのえっというようなあれはないわな、まあ、そう言われたら切ったんやなという感じやな。おはようございます。染めてから3日ぐらい経ってこんな感じの色になりました。やばい寝癖が、化粧していきます。Have you heard about summer snow? When it falls on you, your blood runs cold.Don't you sweat your pretty skin, 'cause it melts away for it sinks in. And you dream about this very night when the moon runs down. 今日はお休みなので、ちょっとカフェに行って作業をしていこうかなと思ってます。カフェに行って作業するの楽しいからいいんやけど、パソコンが重すぎて毎回肩が潰れそうになんねんな。で、今日そのカフェで作業がとりあえず一段落したら、おばあちゃん家に行くついでに、大阪に帰ってきたらいつも食べるたこ焼きと豚まんも買おうかな。で、おばあちゃん家で食べようかなと思ってます。行ってきー。
ってる方から食べよう。あ、これ何個入り買った？15。一人で？私もらったやつやから。あ、シェアしたん？15でいくら？900円。一冊いくらになる？8個で500円とか？うん。あんまり計算できへんやつ。160円。たこ焼きソースより160円。え？何が？もっとでけえ。もっとでけえ。8個で500円いった。60円か。たこ焼きはソースよりかは絶対塩。私用の方がいいの？うん。あっ、何見てんの？この間から一生懸命見てんのはな、カムイのあるやんか。子供赤ちゃんの時は可愛いけど、ちょっと大きなったら噛むやんか。わかり、その犬はもうその噛み出したらよう育てんから言うて、この優勝保健所へ持っていくんやんて。保健所この頃問題になって殺処分できへんようになってんねんけど、結局は殺処分せなあかんから、殺処分されてまうのを助けるいう団体ができてきてんねんな今、うんうん、そういうのばっかり集めて預かってな、うん、噛まないようにしてな、で普通のとこへまた違う飼い主さんを探してもらってもらういうようなこと、それをやってはるとこがずっとネットに上げてやんで、今度こういう犬が来ました言うてな、一番噛まれんの柴犬やねんって。柴犬言うたら、日本犬言うたら大概猟の友達やねんって。山に鉄砲撃つうちに行く漁師さんあるやろ、うん、あのための犬が紀州犬や甲斐犬や秋田犬や北海道犬、日本の犬は大概それが発祥やねんて。ほんなら一番先にその漁師さんよりまず山に入ってイノシシや何やかを見つけてな、うん、で自分が追いかけてあれと戦わんな立場の犬やから、うん、ものすごい気性が激しい犬やないと生きながらえられへんかったんや昔からな、うん、日本犬として残っている犬の血筋がな、うん、だから日本和犬いうのは大概がそういう闘争心のある犬が多いんやって。この頃2、3日そればっかり見て。こんにちは。ここは東京のお家なんですけど、大阪の Vlog を撮って完全にエンディングを撮るのを忘れてたので、ちょっと今ここで撮ってます。で、Vlog を撮ったのも1週間前ぐらいになっちゃって、髪の毛染めてもう2週間ぐらい経って、切っても2週間ぐらい経ってこんな感じになりました。なんか結構暗くしたんですけど、やっぱりブリーチしてたこともあって抜けるのも早くて、まあでもいい感じの色になってるんじゃないでしょうか。自分ではいい感じかなって思ってる。今回家族との動画を撮ってたんですけど、むっちゃテンション低くて、うん、うん、うん、みたいな感じやねんけど、いつもあんな感じで、なんか、ずーっとベラベラ喋ってるのが、私にとってはすごい楽しい時間なんです。ちょっと、おばあちゃんの話とかもおもろかったから、勝手に撮って、勝手に入れ込みました。はい、そんな感じです。ちなみになんですけど、大阪帰ってる時に、オホーラのネイルをして、最近、さえこさんCM やってる、ジェルネイルのとセルフネイルの間ぐらいのシールのネイルなんですけど、めっちゃ良くて、シールつけて、もうこれで2週間経ってるんですけど、なかなか取れへん。こっち、中指取れちゃったんやけど、こっち全然取れへんし、綺麗に残ってるし、なんか私、ジェルネイルが爪薄くて あんまり耐えれなくてできないんですけど、このネイルやったら、伸びてくるのもあんまり好きじゃないんですけど、伸びてきた時に、爪切りで普通に上から切れるんですよ。だからそれがむっちゃ私的にはいいなと思って、で、そんなに手入れも必要ないし、可愛いし、いい感じと思って、つけてます。で、よかったからシェアしたかった。はい、そんな感じの動画でした。いつも見ていただいてありがとうございます。また次の動画はこの間の
湘南に行ったサーフィンの動画と、何やっけな、あ、一日の食事を撮った動画もあるので、よかったらそちらも今後アップしていくので見ていただけると嬉しいです。では見ていただいてありがとうございました。またね、バイバーイ。